はい、サイガチャンネル内田です。今日はこの豚骨ラーメンを作ろうと思うので、その具材を今から買ってきて調理をしていきたいと思います。でまず具材を紹介します。長ネギです。焼き鶏、焼き豚です。でチャーシュー買った時についてきたタレです。煮卵です。でご飯、ラーメンとチャーシュー丼のを作れたらなと思って。いやね、長ネギ切ります。はい、ごま油入れます。あ、こんなもんでいいでしょう。ネギちゃんこんな感じですね。はい、こう笹本精肉店さんから買ってきたこの焼き豚ですね。焼き豚をこう切っていきたいと思います。笹本精肉さん、精肉店さんっていうのはあれですか。はい、鹿島の有名な。そうです、鹿島の有名なショッピングセンターでございます。あ、なるほどなるほど。僕ショッピングセンターって知って島村しか知らなくて、はい、最初聞いた時こんなところに島村あんのかなと思ったら全然違って。なるほど。でこんな感じね。いや、うまそうだなこれ。やっちゃった。飛び散ってますね。やっちゃった。すいません、院長。これはいい海苔ですね。そう、普通だったらハサミですけど、はい、ちょっとあの雑なんでちょっと切ります。うん、いい感じだ。すごくいい感じです、院長。こんな感じですね。めちゃくちゃいい感じです。はいはい、あいつ持ってきますか。例のやつですね。例のやつ持ってきます。はい、どうもどうも。一蘭のラーメンバレンタインでいただきました。イエーイ、はい、僕と院長で分け合うような感じで。しょっぱすぎて後悔してもしょうがないですからね。そうそう、同じ綱の上渡ってますからね。2人でロープ切れるんでしょ。終わりじゃないですか。ラーメンの麺を茹でていきたいと思います。よっしゃ、何分だ。まず3ついきましょうか。はい、まず3つ足りるかな。いくぜ。水少なくない、これ。これ固まるよ、これ。この3倍は欲しい。プロですね。おりゃ、やってみたかったです。その丼に置いときますか、ザルごと。ザルごと入れときますか。はい、はい、よいしょ。よいしょです。チャーシュー丼、やっためたチャーシュー、やっためたチャーシューです。ネギちゃん、ほうほうほう、贅沢ですね。アメネギちゃんですね。うん、院長、これバリカタス。これバリカタ仕様ですね。これバリカタス。はい、ほうちゃん。で、そしてチャーハン。いい感じでこう滑り落ちてき、入りたかきましたね。今、ね、てな感じで完成でございます。すごいですね。素晴らしい。